オラッタ、アローラの姿、ネズミポケモン。前歯でドアをかじって穴を開け、餌を盗んでいく。ラッタ、アローラの姿、ネズミポケモン。オラッタを率いてグループを作り、餌をめぐって喧嘩する。ライチュー、アローラの姿、ネズミポケモン。アローラ地方でのみこの姿に進化する。餌が関係している？サンド、アローラの姿、ネズミポケモン。鋼の甲羅は頑丈だが、硬すぎて体を丸めることができない。サンドパン、アローラの姿、ネズミポケモン。火山の噴火から逃げ、雪山に住み着いた。雪しぶきを上げて走る。ロコン、アローラの姿、キツネポケモン。マイナス50度の冷気を吐く。昔はケヨケヨと呼ばれていたらしい。キューコン、アローラの姿、キツネポケモン。体毛から氷の粒を生み出す。怒らせた相手を氷漬けにする。ディグダ、アローラの姿、モグラポケモン。頭から生えているのはヒゲが変化したもので、金属のようなものでできている。ダグトリオ、アローラの姿、モグラポケモン。頭のヒゲで身を守る。抜け落ちたヒゲを拾うと不幸になるらしい。ニャース、アローラの姿、化け猫ポケモン。もともとアローラにはおらず、人が連れてきたものが野生化した。ペルシアン、アローラの姿、シャム猫ポケモン。丸い顔と滑らかな毛並みがアローラ地方では大人気になっている。石つぶて、アローラの姿、岩石ポケモン。体に磁力を帯び、磁力が強い部分には砂鉄がびっしり。ゴローン、アローラの姿、岩石ポケモン。食べたドラバイトという鉱石の成分が体に浮き出ている。ゴローニャ、アローラの姿、メガトンポケモン。打ち出す岩石は電気を帯びていて、かするだけでしびれて失神する。ベトベター、アローラの姿、ヘドロポケモン。ゴミ処理のために持ち込まれたベトベターがいつの間にか姿を変えた。ベトベトン、アローラの姿、ヘドロポケモン。食べたゴミが化学変化を起こし、体の色がやたら鮮やかになった。ナッシー、アローラの姿、ヤシの実ポケモン。アローラは最高の環境なので、これが本来の姿だとも言われる。ガラガラ、アローラの姿、骨好きポケモン。死んだ母の骨を持ち、母の無念が炎となりガラガラを守っている。モクロウ、草羽ポケモン。昼は光合成をして力を貯めていて、夜になったら活動する。フクスロウ、ハバネポケモン。翼の手入れを欠かさない気取り屋で、汚れが気になって戦えないこともある。ジュナイパー、ヤバネポケモン。飛ばしたヤバネを100メートル先の小石に当てられる狙撃の名人。ニャビー、ヒネコポケモン。毛づくろいで腹に溜めた毛を燃やして、いろんな形の火を吹く。ニャヒート、ヒネコポケモン。首の付け根に鈴がついていて、炎を吹き出すときにリンリンと音が鳴る。ガオガエン、ヒールポケモン。身勝手な性格で、気分が乗らないとトレーナーの命令を無視する。アシマリ、アシカポケモン。頑張り屋なポケモン。鼻で膨らませたバルーンで攻撃する。おしゃまり、アイドルポケモン。ダンスが得意で、踊りながら水のバルーンを作り出して敵にぶつける。アシレーヌ、トリストポケモン。水のバルーンを歌で操る。その歌は代々村に引き継がれている。ツツケラ、キツツキポケモン。1秒に16回も木をつついて穴を掘る。穴は巣や餌をしまうのに使う。ケララッパ、ラッパ口ポケモン。くちばしの中に木の実の種を溜め込み、敵に一気に発射する。ドデカバシ、大筒ポケモン。発熱するくちばしは100度を超える。つつかれると大やけどをする。ヤングース、うろつきポケモン。鋭い牙で何にでも噛みつく。実は他の地方から連れてこられた。デカグース、張り込みポケモン。獲物の痕跡を見つけると粘り強く張り込むが、日が暮れると居眠りする。アゴジムシ、幼虫ポケモン。丈夫な顎で木を削り樹液を吸う。普段は地面の中で暮らしている。電磁虫、バッテリーポケモン。体内に電気を貯められる。キャンプなどで1匹いると便利なポケモン。クワガノン、クワガタポケモン。飛び回って敵の隙を探し、大きな顎で電気エネルギーを集め発射する。
負けんかに剣闘ポケモン。ハサミで弱点をガードしつつ隙を伺い鋭いパンチを放つ。けけんかに毛ガニポケモン。迷って雪山に登った負けんかにが寒さに耐えるうちに毛が生え進化していた。踊り踊りメラメラスタイルダンスポケモン。華麗なステップを踏んで踊り敵に激しい炎を浴びせる。踊り踊りパチパチスタイルダンスポケモン。明るく陽気なダンスで敵の身も心も弾けさせる。踊り踊りフラフラスタイルダンスポケモン。ゆらゆら揺れて高めたサイコパワーを敵めがけて放射する。踊り踊りマイマイスタイルダンスポケモン。みやびであでやかな舞で敵の身も心も異界へ誘う。アグリ釣りアブポケモン。花の蜜や花粉が餌でオーラを感じる力を使って咲きそうな花を探す。アブリボン釣りアブポケモン。花粉を丸めて食べるものからバトル用のものまでいろんな団子を作る。イワンコ子犬ポケモン。よく懐くので初心者トレーナーにも扱いやすいが育つと気性が荒くなる。ルガルガンマヒルの姿狼ポケモン。爪や牙の他に縦髪の尖った岩も武器にする。ルガルガン真夜中の姿狼ポケモン。相手が強いほど闘志を燃やし我が身を顧みずに戦う。弱し単独の姿小魚ポケモン。ピンチになると目が潤んで輝き仲間が集まってくる。弱し群れた姿小魚ポケモン。群れた弱したちは海の魔物と恐れられるほどの力を持つ。ひどいで人手なしポケモン。頭の毒トゲで獲物を刺し弱ったところを10本の触手で捕まえる。どひどいで人手なしポケモン。12本の足で海底を這い通った後にはサニーゴのカスが散らばるという。泥ワンコウサギ馬ポケモン。足についた泥が滑り止めになるため力強く走ることができる。バンバ泥バンバポケモン。口から吐く泥は乾くと雨風に強く昔は家の壁に塗られていた。しずくも水泡ポケモン。いつもは水中にいて地上に出るときは頭に水泡をかぶって呼吸する。鬼しずくも水泡ポケモン。水泡での頭突きが得意。小さなポケモンなら水泡で溺れさせる。カリキリ鎌草ポケモン。昼間は光を浴びて眠り夜になると安全な寝床を探して歩き回る。ラランテス花カマポケモン。鮮やかな体の色を保つためトレーナーはとても手間をかけているらしい。ネマッシュ発光ポケモン。光る胞子をあたりにばらまく。その光を見た者は深い眠りに落ちてしまう。マシェード発光ポケモン。夜中にマシェードの住む森に入ると怪しい光に惑わされ帰れなくなるという。ヤトウモリドクトカゲポケモン。体液を燃やして毒ガスを出し吸った敵がフラフラになったところを襲う。エンミュートドクトカゲポケモン。なぜかメスしか見つかっていない。たくさんのヤトウモリのオスを引き連れている。ヌイコグマジタバタポケモン。可愛らしいがジタバタする手足にぶつかるとプロレスラーでも吹っ飛ぶ。キテルグマゴーワンポケモン。ものすごく怪力で危険なため生息地に近づくことは禁止されている。アマカジフルーツポケモン。美味しそうな香りを出していてドデカバシに丸飲みにされることもある。アママイコフルーツポケモン。身を守るためにヘタが育ち鳥ポケモンにつつかれても平気になった。アマージョフルーツポケモン。キック技が得意。倒した相手を見下ろして高笑いし勝利をアピールする。キュアは花摘みポケモン。栄養満点のつるに花をつけそこからいい匂いのアロマを漂わせる。ヤレユータン賢者ポケモン。非常に頭が良く未熟なトレーナーを見下すためベテランにしか使えない。投げつけ猿連携ポケモン。20匹ほどでグループを作る。結束が固く絶対仲間を見捨てない。捕捉虫装甲ポケモン。臆病でピンチになるとたくさんの足をバタつかせて必死に逃げ回る。具足武者装甲ポケモン。鋭く巨大な爪で
空気や海水さえ一刀両断するほどの腕前を持つ。砂場、砂山ポケモン。生き倒れた者の怨念が子供の作った砂山に取り付いて誕生した。城ですな、砂の城ポケモン。人を操り砂山を城の形に進化させた。呪いの力も上がっている。ナマコ節、ナマコポケモン。体の中にある器官を外に出し餌を取ったり敵と戦ったりする。タイプヌル、人工ポケモン。特別な力を秘めているが制御マスクのせいで本来の能力を出せない。シルバディ、人工ポケモン。パートナーとの信頼を強めて覚醒した。自分のタイプを変える能力を持つ。メテノ、流星の姿、流れ星ポケモン。オゾン層に住んでいて殻が重くなると地上に落ちてくる。メテノ、赤色のコア、流れ星ポケモン。大気中の塵を食べ塵の成分でコアの色が決まる。根っこあら、夢うずつポケモン。寝たまま一生を過ごす。すべての行動は夢に反応した寝相らしい。爆ガメス、爆発ガメポケモン。背中の甲羅は爆発物で攻撃すると大爆発する。トゲデマル、マルマリポケモン。背中の針の毛は普段は寝ているが興奮すると逆立ちそれを突き刺して攻撃する。ミミッキュ、化けた姿、化けの皮ポケモン。正体不明のポケモン。ボロ切れの中はとても恐ろしい姿らしい。ミミッキュ、バレた姿、化けの皮ポケモン。首が折れた姿、中身は無傷だが悲しくなっている。ハギギシリ、ハギシリポケモン。頭の突起からサイコパワーを放つとき、とても耳障りなハギシリの音を出す。ジジイロン、ユーユーポケモン。心優しいが一度怒ると辺りを破壊し尽くすまで収まらなくなる。ダダリン、モクズポケモン。緑のモズクが本体。でかい怒りはホエルを抑え一撃で KO する。ジャラコ、ウロコポケモン。ウロコを叩いて気持ちを伝えるため生息地では金属音がいつも鳴り響いている。ジャランゴ、ウロコポケモン。光線的で雄たけびを上げて獲物に飛びかかりウロコのパンチで引き裂く。ジャラランガ、ウロコポケモン。尻尾のウロコをジャラジャラ鳴らして威嚇し弱い敵を逃げさせる。カプコケコ、土地神ポケモン。メレメレ島の守り神。雷雲を呼び雷を体に溜め込む。カプテテフ、土地神ポケモン。アーカラ島の守り神。かぐわしい花の匂いがエネルギーの元になっている。カプブルル、土地神ポケモン。大木をブンブン振り回すほどの怪力。草木からエネルギーを吸収する。カプレヒレ、土地神ポケモン。深い霧で敵を惑わせて自滅させる。海流からエネルギーを得ている。コスモック、星雲ポケモン。今にも消えそうなガス状の体をしていて大気の塵を集めながら成長する。コスモーム、原始星ポケモン。動かないが触るとほのかに温かい。大昔星の眉と呼ばれていた。ソルガレオ、日輪ポケモン。太陽を暗いし獣と呼ばれる。激しい光を放ち闇をも真昼のように照らす。ルナガーラ、ガチリンポケモン。月を誘いし獣と呼ばれる。第三の目が浮かぶと別世界へ飛び去るという。ウツロイド、寄生ポケモン。謎に包まれたウルトラビーストの一種。寄生された人が暴れ出すと言われている。マッシュブーン、膨張ポケモン。ウルトラビーストの一種。体を見せつけてくるが目的は不明。フェローチェ、塩ビポケモン。ウルトラビーストの一種。すさまじい速さで大地を走る姿が目撃されている。電樹木、電飾ポケモン。ウルトラビーストの一種。全身からものすごい電撃をほとばしらせるという。鉄火具や打ち上げポケモン。高速で空を飛ぶ姿が目撃されたウルトラビースト。ウルトラホールから現れた。カミツルギ、抜刀ポケモン。ウルトラビーストの一種。自分からは攻撃しないが鋭い全身は狂気。悪事キング、悪事キッポケモン。
山を丸ごと食べ、ビルを飲み込む姿が報告されているウルトラビースト。ネクロズマ、プリズムポケモン。大昔に別世界から来たウルトラビーストらしき生物。地下で眠りについていた。マギアナ、人造ポケモン。500年以上前に作られた。人の言葉がわかるが、喋ることはできない。